お疲れ様です。市民ランナーです。本日はビヨンド2022、12月の29日ですね、行われましたビヨンド2022の様子をお送りしたいと思います。昨年度末かな、2022年3月にですねフルマラソンでやらかしまして、そこから、フルマラソンでサポートすべく約9ヶ月間練習をしてきました。そして、2022年23年シーズンの本命のレースがこのビヨンド2022になります。ここでなんとかサブ4すべく、挑戦してきました。その模様を動画化いたしました。どうぞご覧ください。さあスタートですね。ここからサブ4の初戦が始まりました。でですね、私はサブ4を、ね、目指すペーサーさんのグループっていうのが2つありまして、1グループと2グループというのがあって、私は2グループになります。で、2グループの今最後方に位置して走ってます。これね、後方から行くというのはコメントをなどでね、今まで動画で上げてたコメントで、結構こう最後方の方からあまり間隔を詰めずにというんですか、ちょっと間隔を上げて後方から行くと、こう余計なペースの上げ下げがなくて走りやすいようなっていうね、コメントをいただいたんで、もうその通りにちょっと走ってみました。なんで、ちょっとこう、後ろから、こうペースを合わせて走ってるという感じですね。最初のね、2キロちょっとまでは周回の逆を走って、なんていうんですか、こう距離の帳尻を合わせるようなことをしています。なのでね、上位勢というんでしょうかね、速い方々とこうすれ違うことなんかも結構多くてですね、もうなんていうんですか、飛ぶように走ってるというか、もう体の重さが見てて違いますよね。私なんか結構重そうなんですけど、こう太ったなんかね、ものがもがいてるみたいな感じがするんですけど、まあ、早い人たちは全然違いますね。で、そろそろ1キロですね。1キロ目、5分39秒。ちょうどサブ4な感じですかね。まあ、序盤はまあまあ、気にせず行こうかなというふうに決めてます。こう、ね、やっぱ先長いですからね、無理するところではないんですけども、はい。ただね、私、42キロをイーブンでいく力はないので、どっかしらかではちょっと頑張っていく必要はあるんですけど、やはり前半は、まあ、5キロから10キロぐらいは、後方でおとなしくしてようというふうに思っています。はい、これで2キロですね。2キロ目も5分39秒。ペーサーの方、すごいですね。きっちり5分40を刻んでいくっていうところが、すげえなーっていうところですかね。ただね、ちょっと同じグループでスタートした人たちと距離が空き始めてるんですよね。ちょっと分かりますか。で、ここで折り返すんですけども、早いグループがね、もう後ろから迫ってきてて、これ危ないっすよね。これどうすんだろうね。それで、これね、自動車のテストコースで走っているので、なんていうんですか、コースの外側がカントついてるんですよね。これ走りづらいですね。はい、で、3キロですね。5キロ5分40。こう、一定、私は一定で走ってるんですが、前が速いというか。まあ、慌てず騒がずなんですけど、まあ、ちょっと、ちょっと私が遅いかなというところではありますけど、まあまあまあ焦るところではないですね。このままゆっくりいく感じかなというところです。
でここがね、ちょうど大体が1周してくるホームストレートの入り口ぐらいのところ、競馬でいうと第4コーナー入り口みたいなイメージです。で給水所があるんですけども、こうやってね、速いグループが後ろから来るんですよね。トラックなんで当たり前なんですけどね、なのでちょっとこう抜かれるときが危ないんで注意する必要はあるんかな。速い人たちはちょっと走りに行くんじゃないかな。遅い人はね、あんまり気にしなくていいと思うんですけど、速い人にとってはね、やっぱちょっと給水がうまく取れなかったりとか邪魔だなと思うことの多い大会な、大会というか、もうレイアウトな気がしますけどね。はい、そして4キロ目が5分34ですね。前との差は私縮まってますね。なんか前の人が給水でちょっと遅れもあるんだと思います。まあまあまあ、慌てず騒がずというところです。ここでですね、お声かけいただくんですよね。ちょっと正直驚きました。スタート前にもね、お声かけいただいたみたいで、ありがたいですね。本当に本当にありがとうございます。まあ、ただね、始まったばかりなんで慌てず騒がずっていうところでしょうか。はい、5キロ5分37。まあまあまあ、こう無理せず来れてます。はい、そして6キロ5分35。まあ序盤から特に無理せずこう安定してね、刻めてるのではないかと思います。結構私大会ではあまり飛び出さないで走るっていうことはできるようになってるんじゃないかな。どうですかね。はい、ここでね、私ね、最高峰にいるんですよ。一番後ろです。やばいやばい。はい、まだ長いですからね。まだまだ。そうですね。ちょっと10までは我慢と決めたので、最高峰で。いつも YouTube 見てますよ。テイサーの方に YouTube ご覧いただいてるとは思わなかったですね。4時間以内にゴールさせてください。いやいや、絶対行きます、絶対行きます。もうね、ちょっと正直驚きました。本当ありがとうございます。行きましょう。はい、7キロ5分36、順調です。正直全然きつくない。ウォームアップな感覚で来れてます。そして、8キロ目も5分37。ありがとう。はい、そして9周目も5分37です。順調ですね。ただね、ちょっとここからね、前と開き始めるんですよ。ありがとう。今のプロフィッツのマルちゃんですね。いつも応援ありがとうございます。はい、ここで10キロ5分38ちょうど丸2周が終わったところなのかな。ここでただね、ちょっと私のいる集団と前の集団がだいぶ空いて出ます。こうなるとつらい。ちょっとね、前追っかけた方がいいのかっていうのをちょっと葛藤しながらになりますね、ここからは。そんなにね、遅れているわけではないので、もうまだこのまま、いずれ行くつもりですけど、まだこのままかなというところです。まあね、サブ4ベースから決して遅れてないですからね、ある意味順調には来れてるので、ここはまだ我慢かなっていうふうに思ってます。なのでちょっと前のグループとだいぶ離れましたね。離れ出すと辛い。はい、11キロ5分43ですね。ちょっとサブ4ペースより遅いになりました。10キロまでにできた貯金をちょっと吐き出す、まあ、吐き出すということではないですけどね、誤差ですけども、
ね、イーブンでね、いける力があればいいんですけどね、ちょっと私この辺から結構不安にはなってます。ただ、まあ、体的に全く無理はないので、まあまあ、まだまだ、これからですよね。4分の1しか終わってないですからね。はい、12キロ、5分45。というところですかね。で、ちょっとわかりますか、こう向こう上面なんですけど、ちょっと風が出てきています。一周目は感じなかったんですけどね、このくらいになってからちょっと風を感じ始めました。で、13キロ目、5分41。ちょっとね、この辺りでまずいなと思ってます。で、ちょっと隣の人とね、なんか声かけいただいた方なんですけど、私もやっぱこのままではいけないと思っていて、5分40イーブンで私いけないので、どっかで行く必要があると思ってるんですよ。でそのどこかっていうのがどこなんだろう、どうしようっていうのを考えながら、いつ前を追っかけに行くかっていうのを思ってるところですね。イーブンで行く力があればね、このまま中にいるんですけど、ちょっとそうじゃないんでね、どこかで。で、14キロ、5分41。で、ここでですね、水の給水所に取りに行ってます。アウトコースが水なんですよ。水を取りに行きました。アミノバリューとか、要は小取りではなくて水にしました。というのがちょっとやっぱ暑くてですね、暑さにやられそうだったんで、見てわかりますかね、こうね、水をかぶってるんですよね、頭からとか。で、これをやれば暑さに影響なくそこそこ走れるっていうのがね、水戸のマイマラソンで分かってるんで、ちょっとそういう暑さへの対応を始めてます。で、そしたら飛び出ちゃいました、給水所からですね。ありがとう。なので、もうこっからちょっと勝負をかけています。15キロ、5分25ですね。もうこの時点でですね、ちょっとペースを上げようと腹をくくって14キロから行っています。というのがやっぱりイーブンでいけないですからね、私ね。であれば、どっかで貯金を作らなきゃいけなくて、ちょっとこう11キロから14キロまでで、ちょっとダメだと思ったんで、ペースを上げていってます。だいたい5分25から5分20で行きたい。あ、5分20から5分30ぐらいで行きたいと思って行ってます。ほんで、16キロ目ですね。で、ここで前に追いつきました。前の、要はスタートした時に一緒の集団だったところに追いついてます。で、ここにいたとて、貯金はないと思っていたので、やっぱりね、行くなら行き切った方が行かなきゃいけないんですよね。っていうのをね、どうしようかなっていうのをちょっと考えてるんですが、行く方を選びます。ここからですね。ね、ちょっとね、右側チラチラしてますでしょ。もうね、勝負に出るしかないっていうか、どうせ、ひとりさん、入った、ね、まあ、すいません、それで17キロ、5分25。18キロ、とですね。行っていきます。やっぱり42、イーブンで走る力がないので、やっぱりどっかで勝負して、行かないとサブを取れないと思ってましたんで、ここで行ってるわけですね。で、ただね、ちょっとこの辺りから実は左足の膝の外側がね、ちょっと痛くなってきてるんですよ。ちょっ
苦しくなって実は来ています。ただこう前の集団がいるので、これはあの私のグループよりも1個前に走ってたグループで、1分早いグループなんですけども、そこになんとか取り付こうとしています。20キロですよね。ちょっとペース上がらないですよね。本当ありがとうございます。お声掛けいただきまして、で21キロ5分30秒。ちょっとね19ぐらいからペース上がってないですよね。これはもうねちょっと左足の膝がちょっと痛みがやばくて、なんとか、ね、キープできてるんですけど、ちょっともう上げるのが苦しくなってます。なんでここの集団でなんとか行きたいっていう風に思ってるところです。痛くてね、心肺余裕なんですけどね、心肺元気で足というかもう左の足の膝外側がめちゃめちゃ痛くなっちゃってるんで、ただね我慢すればいけると思ってて、我慢だ我慢っていう、ひたすら我慢をこう念じてると言いますか、いや我慢って、我慢すればサブを取れる。もうこの時点でね、前のグループに来てるので1分ちょっと、全部2分半ぐらいは余裕あるんだと思うんですよ。なのでなんとか我慢、30キロまでは我慢したいなっていうモードになってるんです。もうね厳しかった。どうせダメなら勝負してダメでいいやっていう、ね、ここでねちょっとみやこさんがなっちゃったんですね。おっしゃったんですかね、ちょっとこの中で行けるだけ行って、うん、そうですねって感じになります。この中で行けるだけ行って、あとどうなるんだろうっていう感じかな。さああと3周というところかな。で26キロ、もうねこの辺りから正直ねついていけなくなってるんですよ。左足の膝めちゃめちゃ痛くて打ってるみたいな感じになってます。でねそれを見てたペーサーさんがね、前にだって風よけとかになってくれてるんですけど、もうこの時点でちょっと私はもう終わってましたね、正直言いまして。で28キロ5分45、もうキープできてないですね。足痛くて痛くてしょうがなかったな、ここは。ただとにかくキープできるところまではキープしようということで言ってるんですけど、ね、ついに29キロ目で陥落って感じですかね。5分51。もうここからはもう上げどうしようもないかな。で30キロで6分12、もうここでもうどうにもなんなくて、もう私のサブ4の挑戦はもうここで終わりましたね。31キロ7分34、もうどうしようもないですね。止まらないことで精一杯で、で32キロで8分6秒、ここでもうちょっと歩きが入ってます。32キロね、あとで10キロっていうところなんですけど、でもうここでもう終わってますね。おいしい、頑張ろう、最後まで最後まで、この待ってるよ染みました。もうあと1周でね、3時間40分ぐらいだったんですけどね、待ってるよっていうのでなんとか最後までって思いましたね。頑張りましょう。大丈夫ですか？安心です。いや無理しないで、膝がなんとか反応だけはしましょうね。そうここもね、もうゴールしてるペーサーさんが、こう私みたいにこぼれてる人を拾いに来てくれてるんですよ。本当にありがたかったですね。なのでこうベタベタに歩くことがなく、ゆっくりでも走り続けられたのはこういった方々のおかげだったかなと思います。さあ帰ってきました。お待たせしました。
いや本当お待たせしましたね。いややれたサブ4を目指したビヨンド2022はこんな感じでした。もう結果はもう見ての通りです。まあちょっとサブ4には全然届かなかったですね。でタイムはまあ完走はしましたっていうところぐらいで、でまあ本当にねどういう感じだったかっていうのは本当見ての通りで、そうですね、この内容で突っ込みどころというかところというと、やっぱり14キロでペーサーのところから飛び出したところが、まあ、一番のねポイントになるんじゃないかなと思うんです。でそこの前提としてサブ4ペースで42キロイーブンでいける力はないので、あのどこかしらかで貯金を作っていく必要があるんだろうなっていうのをと思ってました。ただ私は今回ねまあ、ちょっと後方から行くって決めてたので、そしたらちょうどね5分40分ぴったりぐらいで行く方だったんですよね。で、まあ、その方のところでずっと走ってて、やっぱりこのままずっと走ってると多分サブ4はできないだろうなと思ったんですよ。まあ、42キロフル、そのイーブンで走れる力はないから。ついていけばね、例えばそうですね、今回4時間26分、8分、まあまあ4時間半ギリギリだったんで、多分そのペーサーさんについていくと、例えば4時間15分だとか、4時間10分だとかですね、もうちょっといいタイムで追われた可能性っていうのはすごいあるのかなとは思ってるんですけど、今回のビヨンドでの私の目標っていうのは、もうとにかくサブ4を取れるかどうかっていうことしか結構頭になかったんですよ。4時間5分、4時間10分っていうタイムを取りに行くんじゃなくて、もうサブ4いけるのかいけないのか、イエスかノーかみたいなことしか考えてなくて、でじゃあ行くためにはどうするか、どうしなきゃいけないかって言ったら、もうどこかで行くしかない、まあ、どっかで前に出て貯金作りに行って粘れるだけ粘るっていうレースをするしかないっていうふうに思ったんですよね。でまあどっから飛び出るかっていうことを、飛び出るかというかね、まあ、あのペースを上げていくか、まあ、思ってたのは5分20から5分半ぐらいのペースで行こうと思ったんですけども、どっから行くかっていうのはね、まあ、ちょっと今回14キロ地点ということで、ちょっと早かったかもしれないですけど、私自身今でも後悔はしてないです。やっぱり私のねちょっと総力でこのビヨンドっていうレース大会でね、サブ4を取りに行くにはもう勝ち筋はあえて出るしかなかったないっていうふうに思っていたので、今でもそう思ってるんでですね、まあ、失敗した今でもねそう思ってるので問題かもしれないですね。なんですけど、まあもうしょうがない、行くしかないと思って行きました。行った時には心配は楽勝でしたし、まだまだ行けると思ってましたし、そこから20キロぐらいだったらいけるぞと思ってたし、で行けるだけの練習してきたってすごい 思えていって飛び出てるので余力は全然ありました。何の無理もなかったです。ペースね上げてって、まあ、上げていくって言ってもね、まあ、5分20から5分半ぐらいなんで、大したそんな上げるっていう上げ方でもないんですけど、上げていっていく中で無理もなくて順調に来てると思ったんですけど、まあ、その矢先にですね、あの左膝の外側がちょっとに来ちゃって、ただ我慢しきれればいけると思ったんですよ。ひどくならなければいけると思ったし、多少来ても痛みでやめることは考えてなかったので、とにかく我慢しきれちゃえばいけるぞ、でいけるだけの心拍数にも余裕があったのでいけると思ったんですけど、もう22、3キロぐらいからね、尻になったんじゃないかな、ちょっとどうにもなんなかったですね。で26、78とかからもどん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 崩れてって、でしたね、1個前のグループに追いついたところで、もうちょっと足の痛み的には耐えられなくなってきてたかなっていう感じでした。しょうがないですね、もう残念です、もう残念ですが、もうしょうがないです。これ私の走力が足らなかったというところです。レースに関してもね、前半ちょっと暑かったりはしました。ただ暑いなりの対処がこうね、その14キロ飛び出るところにペットボトル上から頭にこう水かけたりとか、その前からでもいろいろ水かけたりはしていたので、そういう暑いなりの対処はできたので、その暑さがタイムに影響したっていうことはないと思います。であと風ですね、こういうオーバルコースじゃない、オーバルコースですか、トラックじゃないですか、で、向こう上面っていうんですかね、競馬でいうと向こう上面っていうんですけど、ちょっと陸上競技でいうとなんていうのか分かんないです。向こう上面でも結構向かい風になって、風は強かったんですけど、タイムに影響するほどじゃなかったかなと思います。
私自身ね、そんなに気にならなかったっていうか、あ、風はあるなとは正直思ったんですけど、普段練習してる河川敷、最近の河川敷の方がよっぽど風が強かったんで、それに比べればね、ほとんど影響ないと言ってもよかったんだと思います。なので、暑さとか風の強さとかっていうのはね、そんなに影響をよ、今日のというか今回の、タイムに影響を及ぼしたものはないです。条件としては非常に良かったのかなと思っておりますが、まあ、サポコできなかったのは、まあ私の努力不足かなというところですね。うん。挑戦して勝負に出たら、その勝負に負けたっていうだけですね。なので、まあ、シンプルに総力がなかったっていうのが、まあ、この、ビヨンド2022の、まあ、結論かなというふうに思います。それでですね、本当に大会の関してなんですけども、本当にたくさんの方にお声掛けいただきまして、本当にありがとうございました。ね、動画見てますよ、なんていうことで、走ってる時も、走ってる前も、走ってる時もですね、たくさんのお声掛けをいただいて、まあ、そのおかげで、まあ、なんとかね、最後まで、まあ、完走という結果にはなれたのかなというふうに思っております。特にですね、走ってる最中に、ホームストレートっていうんですかね、というところで、で、動画にも映ってると思います。本当にね、こう、一番辛い時だから、ラスト一周って時にね、待ってるよって言っていただいてね、もう本当ね、こう、そのおかげですよ、本当に。本当にありがとうございます。あとは、何周目かな、15キロぐらい、20キロぐらいで、ね、頑張ってください、なんて、ね、庶民ランナーさん、なんて言って手を振っていただいたね、方、本当にありがとうございました。本当にそういった方がいらっしゃったんで、なんとか最後までっていうふうにはできたかなと、本当に本心から思っています。本当にありがとうございました。そういうところでね、私はちょっと今回ビヨンドでは普通の方よりも有利だったかもしれないですね。もしかしたら。うん、出しやすい環境にいたんですね、きっとね。うん、まあ、それでダメなんですから、よっぽど走力ないなというふうには思わざるを得ないですね。はい。うん、以上で、私のビヨンド2022の、今回の動画の内容になります。で、今後に関してなんですけども、次の大会が、いつだっけ？1月の、22日ですね、の、埼玉ランフェスになります。ハーフマラソンなんですけども、ちょっと私出れるかわかんないですね。左足の膝の外側、前もやりましたけどね、がね、2日経ってもまだ痛いんですよ。で、これが、ね、筋肉痛の痛みとかではなくて、普通に膝曲げると痛いんですね。体重かけるとも痛い。っていう状況なんで、ちょっとこれをどうにかしないことにはちょっとまだ次のレースは考えられない感じです。なので埼玉ランフェスはもしかしたら、レースは出ないかもしれません。ちょっとお金もったいないんですけどね。とまあでもねっていうところですね。でその次が今のところ、3月の5日、東京マラソン2023になります。東京マラソンですね。でこれはねもう2020から移行でやっとここってなってるので、これはなんとか出たいと思ってます。目標とかはね、ちょっとまだ分かんないですけども、公認サブ 4.5 を取りに行くっていうレースになるんじゃないかな。ビヨンドのダメだったんでね、そのシーズン中にサブができると思えないですよね。ビヨンドは結構やっぱり条件揃ってましたからね、そこでダメだったんでっていうこともあるので、まあまあ、まだ分かんないですけどね、一応そういうふうには考えてます。ちょっとおいおいですね、まあ、練習再開して、した感触でいろいろ決めていきたいなと思いますので、はい、ぜひ引き続きお願いいたします。ということで、本日の動画は以上になります。喋りのパートも長くなっちゃいましたね。本日も最後までありがとうございました。今回も残念でした。本当力足らずで申し訳ないです。もう引き続き、頑張っていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。それでは、失礼します。